need it. Thank you.
ではブリーフィングを開始します。本オーダーは全からの依頼となります。全の支配領域に隣接する中立地帯に多数の汚染された AI が確認されました。彼らはコロニーを形成しつつあります。これを排除しイモータルの支配領域の拡大を阻止することが今回のオーダーとなります。任務開始時刻までに準備を完了し出撃に備えてください。目標のエリアは旧市街区か。生き残っている人間がいる可能性はあるんだ。過去にオービタルによって全領域における生存調査がなされ、その時に生き残った人間は救助されています。当該領域に存在するのは現在汚染された AI のみです。敵は汚染された AI だけか。例の新型イモータルはいないのか。現在のところ確認されていません。雑魚ばかりじゃ大して撃墜ポイントも稼げそうにないか。生き残りを気にしながら戦わなくていいのは楽だな。文句があるならさっさと辞退すれば。お姉様たちはゴミ掃除に忙しいの。とても受けないとは言ってないだろう。俺たちは自分たちの夢のために金を稼ぐ。それに最近奴らの活性化にうちのリーダーがやる気出しちまったもんでね。へえ、イノセンスのラッキーボーイがね。噂通りの実力の持ち主なのか一度試してみたいと思ってたのよ。フシが本当かどうか殺してみるのもとても興味深いと思うわ。やめてくれ。戦績は俺たちの中でも群を抜いているが、あいつはまだガキだ。あんたみたいな綺麗な人に褒められたら舞い上がってまたアーセナルを壊す羽目になる。ましてや殺すなんていうやつを俺が許すとでも思うのか。ああ、おかわいいこと無駄ね。私たちバランタイン家は常に人類を導く立場にあるの。だから人類が窮地に陥れば率先して戦う。あなたたちのようにお金目当てで戦う必要がある人もいるのはわかるけど、この理解したくもねえな。人は幸せに暮らす権利がある。少なくとも俺たちはその権利があると信じてる。そう、せいぜい頑張りなさいな。セイビアの邪魔さえしなければ見逃してあげる。でも彼の邪魔をした時は誰であろうと私が殺すわ。忘れないことね。覚えておくよいい子ね。フォー、一つ質問があるのだけれど。イエスマイレディ。オーダーを達成した場合、中立区域だったエリアはどの陣営が管理するのかしら。オービタルが定めた規定に従いオーダーを発令した全の支配領域となります。そう、それでは失礼。怖え怖え、人類関係ねえじゃねえか。プリンセスも何考えてるか全然わからねえし、黙ってたのは正解だぜ、ルキ。口じゃ勝てる気がしねえ。やっぱやるならこっちだよな。うちのメンバーの誰かと組むことになるかもな。その時はうちの兄弟たちをよろしく頼む、ルキ。それじゃあまたな。
フェムト粒子の濃度は低レベル。短距離レーダーへの影響はありません。各機のデータリンク開始。詳細の通信回線を開きます。やあ、僕はイノセンスのジャック。君が噂のルーキーか。よろしく、プリンセスも。挨拶くらいしたらどう？どうせろくな自己紹介はしてないと思うんで、ここは僕が。彼女はパンサークラウンのプリンセス。愛想はないけど狙撃の名士だ。ぼーっとしてると撃墜ポイントが全部使われちゃうよ。誰が説明してくれ。あんたみたいなバカは嫌いなんだけど。バカってことはないだろう。僕だって少しは考える。考えてるって何？この戦いのこと。僕らは何のために戦ってるのかってこと。それこそ怖いな。私はお姉様のために戦うだけ。敵が何だって構わないし、味方もいなくていい。そうも言ってられないよ。この数ヶ月で戦線は急激に拡大してる。新型のイモータルも確認された。連中がやる気を出し始めたんだ。だからみんなが幸せに暮らせるためには僕らが奴らに勝つしかない。いや、笑うかもしれないけど、僕は平和に暮らせる世界を目指して向かってる。ルーキー、フェムト粒子のことは知っているよな。こいつの供給バランスをシフトさせることで機体の特性を変えることができるんだ。面白いだろ。ああ、エネルギーを偏らせた分他の能力は下がっちゃうのが痛いところだ。そこは腕の見せ所だ。ここぞという時に使うといい。フェムトが足りない時は濃度の濃い場所を探すんだ。普段も少しずつ吸収しているけど、目に見えるほど濃い場所なら溜まるのも早いんだ。火に落ちてきた月のかけら、そいつが撒き散らす毒を封じ込めるため大きな壁を作って囲った。それがオーバルリンクだ。そんなの知ってる。教科書に載ってるもん。でもその毒、フェムト粒子は毒じゃなかったんだ。発見されたフェムト粒子を有用化することで人間は新しい技術を手に入れた。今フェムト資源なしじゃ明かり一つだと試すことはできない。そして僕たちアウターが生まれた。私たちアウターが何者なのかって話ありがちだわ。それこそ興味ない。私は私だもん。それが君の結論なんだ。プリンセス、やっぱり君は強い子だ。強いとか弱いとかって問題じゃない。どういうこと？私はずっと誰でもなかった。お姉様が私を取り戻してくれた。私が私でいられることに比べたら、アウターかどうかなら本当どうでもいい。くだらないこと。アウターかどうかはどうでもいいか。世界中のみんなが君みたいに思ってくれたらいいのか。私が生まれた時にはもう月は欠けていたもん。どんなに頑張っても元に戻せないことってあるでしょ。僕はそうは思わない。世界を変えられる可能性があるなら何度死んだって手を伸ばし続ける。カシャも死んだらそこで終わりでしょ。あ、そうだね。何度死んでもっていうのはその、例えだよ例え。そりゃそうだよね。口。新たな機影が支配域境界方向から出現しました。あのアーセナル、アサルトシフトにしている。攻撃には気をつけて。エネルギーを偏らせている分装甲は薄くなってる。落ち着いて対応すれば大丈夫だ。僕らは負けられないんだ。
私が人殺し？何を今さらっているの？オーダーの達成を確認。機関シーケンスを開始します。もう終わりか。ルーキー、こっちはどうだった？僕はそこそこ稼げたからな。怒られても済みそうだ。ポン、機関シーケンス、もうここには用はない。そうだね、きっとみんなが待ってる。さあ帰ろう。